偉い。大丈夫。勝てないな。すごいな。もうちょっと数えて。表面ナンバー200のナンバーでいよいよもう。作家さんじゃん。あそこのさ、ケイさんってさ、これよりほんま作ったんちゃう？ほんまに花火用に。ご招待です。恥ずかしいよね。俺の貸したの買いに思ってんですよ。じゃあもうあ、みかん。さっき見たな形してた今の。あ、横見てた。あ、下向いた。BL の花火は10万発言うたもんね。なんない俺も見に行ったことないもんで。大阪と今見に行ってないもん。歩いてそれこそトゥーライメにあげた絨毯が。あ、そうなんや。大阪でも。それで結構ね、大阪の離れたところでも見れるらしいから。俺担当しとったらマンションのところのそこの人が見れるやつだからいとこさんでき変わったのはどこのそんな金使ったかお前なバカ
カウントダウンしてやる。甘いやないか。甘いやないか。これの次が始まるんだな。あれでいいんですよ。あ、今からや、今からやろ、今からやろ。まだまだやろ。これでもねえの。
ジオパサージ俺で爆発してあるよ。これでお前鬼の城の上がお前火事になるんやから。頑張れちょっと煙が残念やな。残念や。でもさ、音の伝わり方が違うんですよ。あんまり伝わってもマデロ。最後になんかさ、綺麗なのあるけど。マデロ。